星空の色は汗、サカズキも乾いた。王よ、なぜこの荒れ果てた国に残るのですあの外科を奏でるため、あの真理を手にするためさ。あら、ごきげんよう、来訪者。ごめんなさい。ちょっとぼーっとしてたわ。いいえー。 邪魔してなければいいんだけど私はライデンメイはじめましてメイさん火を追う英傑第4位黄金の命を持つエデンよ黄金そうエリシアがつけてくれたのたぶんの持ってる富のことを指してるんだと思うけど確かに私は王宮のような場所に住んでたし 唯一無二の美酒や美食も口にしてきたけどそんな風に自分を評価したことないわ私はただステージに立つ歌い手観客たちのために輝く光に過ぎないあの無限の富もこの黄金の命も他人が好意で私に送ったものに過ぎないわ今のって落日後の王国 その最終幕私たちの時代のオペラよあなたが出演していた曲なのそうねあの時の舞台は輝いてたし観客たちの歓声も熱を帯びてたわ懐かしい時代ねでも崩壊が発生してあの時代は死んでしまったセリフと同じね 星空が暗くなり、杯が乾いていく。ごめんなさい。亡くなった時代に謝る必要はないわ、メイさん。あなたはあなたの望む答えを求めなさい。ここの全ては過去のものだから。でも、機会があったらその時代の曲も聴いてみたいわ。<laughs> そう言ってくれてありがとう。機会があれば。 いつかきっと聞けるわでも今は旅を続けましょうあなたの奏でる旋律がこの美酒のように奥深いものになることを願ってるわあなたの照らすものを照らしあなたの手にするものを手にしましょう世間の求める富と輝きがその身に集う これが黄金の銘 <laughs> 天の道は利して返せ聖人の道はなしであらす